ちょっと期待せずに、最近期待せずに立ち寄ってはチェックしてたんですが、とうとうこれですね、やりました。平日はこういう感じでガラガラです。家族連れのデイキャンパーでいっぱいになるんですけど、正しい使い方としては、僕は主に平日の2時3時昼頃から来てソロキャンプを楽しむっていうのが正しい使い方だと思います。以前そうですね、ここ開放されてた時にはそういうソロキャンパーがよく一人でやってましたね。
これは 800g で、390円。ちょっと怪しいですよね。ただウインナー大好きなんで買わずにはいられなかった。こんなもんすかね。ちょっと火がきつい。ちょうどいいですね。ちょうどいい。うまい。うまい。うまいですね。